派遣社員？要するに、正社員になれないバイトってことでしょ？開口一番、テーブル越しに投げられたその言葉が、やけに胸をざわつかせる。合コンの席、会社の同僚に頼まれ、人数合わせとして借り出された俺だったが、初めて対面した女性に、軽蔑の視線を向けられていた。うちは音大卒ばかりが集まってるから、話が合うと思ったのに。派遣の人って正直、音楽の話題について来られるの？生活のレベルが違いすぎて、かえって悪いかなって。彼女はワイングラスを指先でもてあそびながら、さも場違いだとでも言いたげに鼻を鳴らす。周囲の女性も微妙な笑みを浮かべ、声を潜めるように囁き合う。確かに俺は中堅企業の派遣社員。誇れることは高速タイピングぐらいだ。悪いな、宗介。同僚の亮太が申し訳なさそうに頭をかく。その表情を見ていると、ここに居座るのはお互い気まずいだけだと思えてきた。ならば、早めに退散した方がいいだろう。じゃあ、お先に。そう言って席を立ちかけた。その瞬間。ちょっと待ってください。あなたのファンです。サインください。隣のテーブルから駆け寄ってきた女性が、俺に CD を差し出す。たちまち場が凍りつく。散々俺のことを場違い扱いしていた彼女たちの表情が固まったまま動かない。名乗るつもりはなかったけれど、こうなってしまっては仕方ない。昔の話ですよ。この合コンで、俺の人生が再び輝き出すことになるとは、この時はまだ知る由もなかった。俺は一ノ瀬宗介。都内の中堅企業、桜ソリューションで派遣社員として働いている。所属している部署はメディア開発課という名前で、雑誌社やウェブ媒体とのやり取りを取りまとめるのが主な仕事になっている。と言っても、俺がやっているのはほぼデータ入力や資料の整理といった裏方作業ばかりで、大きな案件にがっつり関わるわけでもない。派遣として雇われている立場だから、重要な決定に口を出すことなどまずないし、必要とされるのはせいぜい正確さと速さ。特にパソコンのタイピングが速いことで重宝されているだけだ。もっとも、俺はそれで十分だと思っている。毎日黙々とキーボードを打ち込みながら、資料や企画書をひっそり準備していると、妙に落ち着くんだ。以前、ある一戦で仕事に押しつぶされていた頃は、味わうことのできなかった静けさが、今の俺には肌に合っている。なので、もっと前に出たい。仕事で活躍したいとか、そういった野心は特に持ち合わせていない。派遣という立場ならではの不安は拭えないが、それを含めて自分の居場所がここでいいのだと、そう自分に言い聞かせるように生きてきた。そんな俺だけど、会社の中で信頼している男が一人いる。同じ部署の正社員、佐伯亮太だ。年は俺の一つ上の年齢で、明るくおおらかな性格をしていて、誰に対しても分け隔てなく接する。それこそ、派遣か正社員かなんて全く意に介さずに、日頃から、宗介、お疲れ様。お前がいるから助かるよ。なんて、フランクに声をかけてくれる。正社員と派遣の壁を意識させないその人柄に、俺は何度も救われてきた。宗介、まだ残業してるのか？その日の夕方、パソコンに向かってデータ入力をしていた俺のところに、亮太がドタドタと慌ただしく駆け寄ってきた。ちらりと時計を見ると午後6時過ぎ。確かに定時は過ぎているが、もう少しだけやるべき作業が残っているから居残っているだけだ。あともうちょいで終わるよ。どうした？いやー、実はさ、今夜合コンがあるんだ。急に男側が一人キャンセルになってしまって、どうしても人数が足りない。悪いんだけど、宗介、助っ人で顔出してくれないか？合コンね。思わず作業の手を止めて彼の顔を見た。亮太の表情はまるで頼みの綱を掴んだかのように一生懸命だ。わかるよ。こういうのって正直気乗りしないかもしれない。でもさ、これただの合コンってわけじゃないんだ。ほら、うちの取引先の音楽雑誌の編集部があるだろう。先方とのコラボ企画の話をする機会にもなるかもしれないって言うんで、うちの課の連中が集まる予定だったんだよ。でも今日になって急に一人インフルエンザだって連絡があってさ、人数が合わないとどうにも立ち行かないから頼むから来てくれって感じ。音楽雑誌。ああ、ノーブルアーティストとかそんな名前の雑誌だったっけ？
そうそう、ノーブルアーティスト編集部の神崎さんたちが来るんだよ。なんか音大卒とかが多いらしいんだけど、とにかく美人揃いらしいぞ。俺もまだ一度しか会ってないけど、確かにみんな華やかだったな。まあそういうの抜きにしても取引先だから、失礼がないように人数を揃えたい。頼むよ。確かに、俺たちの部署はあの音楽雑誌とちょこちょこ連絡を取り合っている。企画に絡めてコラム記事を載せたり、媒体同士のコラボがないか探ったり、もっとも、俺は下準備や資料の誤字脱字をチェックするぐらいで、直接顔を合わせる機会なんてほぼ皆無だ。だから、会って話すというのは少し緊張するけれど、亮太がそこまで困っているのなら、放っておくわけにもいかない。わかった。そこまで言うなら付き合うよ。本当か？ありがとう。いや、宗介がそう言ってくれて助かったよ。別に変に盛り上げようとか思わなくていいから、ただ席に座ってくれてるだけでいいんだ。そっちの方が気が楽だな。俺話題とか振るの苦手だからさ。そういうわけで残業を早々に切り上げて、亮太と一緒に合コンの会場へ向かうことになった。その合コンは都内の洒落たビストロで行われることになっており、店に入ると確かにきらびやかな雰囲気の女性たちが先に席についていた。3人ともスタイルが良く、身なりにも気を使っているのが一目でわかる。これが音大卒の女性たちかと思うと、俺はなんとなく気遅れした。特に奥の席に座っていた女性はひときわ美人だった。長い黒髪をゆるく巻いた艶やかな姿が印象的で、彼女が神崎玲奈だろうと直感する。こんばんは。今日はお忙しいところありがとうございます。亮太が率先して挨拶を交わし、合コンのメンバーが顔を揃える。音大卒の3人は編集部の同僚同士らしい。それぞれ自己紹介をしていく中で、俺は一ノ瀬宗介です。いつも雑誌のコラボ企画で書類を整えたりしています。とだけ口にした。すると、玲奈がこちらを見つめてきた。失礼ですが、違う部署の方ですか？以前お会いしたことありましたっけ？俺は派遣社員なんです。普段はデータ入力とか構成チェックがメインで、皆さんと直接お話しする機会はほとんどなくて、そう言って軽く頭を下げると、玲奈は、ああ、そうなんだ、と、あからさまに納得した風を装って薄く笑った。だが、その口元に浮かぶ色は、なるほどというより、ああ、そういうことねと見下したニュアンスが混じっているように感じる。玲奈は、グラスの水を一口含むと、顎を少し上げて、俺を見下ろすように視線をやる。まるで、派遣なんかが合コンに混じって大丈夫、とでも言いたげだ。まあ、せっかく人数合わせて来てもらったんだし、今日は楽しみましょう。玲奈の言葉自体は社交辞令にも聞こえるが、その声色には微妙にトゲがある。俺はそれを痛いほど感じ取りながらテーブルに着いた。亮太が懸命に場を盛り上げようとしているのがわかるが、果たしてうまくいくだろうか。俺としては、早くも胃のあたりが重たくなる思いだった。一方、亮太は、一生懸命場を盛り上げようと色々と話しかける。普段はどんな記事を書いているんですか？音大を出られたんですよね。へえ、楽器はピアノだったんですか？などと、矢継ぎ早に質問を投げかけると、彼女たちも少しずつ口を開いて答えるようになった。どうやら3人とも、幼い頃からピアノやバイオリン、声楽などを学んできて、音大で専門的な勉強をしながら、今の雑誌編集の仕事に就いたらしい。やっぱり音楽について話をするのって楽しいよね。今日はそういう音楽トークに花を咲かせたかったんだけど。一段落ついてから、玲奈がわざとらしく短足しながら言った。ごめんなさいね。派遣のあなた、話について来られる？おいおい、玲奈さん、派遣にもいろんな人がいるんですよ。宗介は仕事ができる男で、亮太が苦笑しながらフォローしようとするが、玲奈はそれを遮るように続ける。それは、お仕事上は助かるかもしれないけど、私たちの話題についてこれるのかなって。だって音楽って、ある程度家にお金の余裕がないと続けられないじゃない？正直、今派遣をやってるくらいの人の生活レベルだと、住む世界が違うのかなって思うの。玲奈の言葉に、俺はグラスの水を口に含むしかなかった。いたたまれない沈黙がテーブルをぐるりと取り囲む。亮太は何とか話題をつなごうと一生懸命に話し続けてくれているが、当の玲奈や他の女性たちのテンションは明らかに冷え切っている。気まずさに耐えかね、
意を決して席を立とうかと迷っていると、レイナが唐突に口を開いた。もういいんじゃない？人数が足りないからって無理させるのも悪いし。あなた帰ってもらってもいいわよ。レイナさん。隣に座っていた女性たちが困惑するようにお互いの顔を見合わせる。レイナは腕を組んだまま、まるであなたにはもう用はないとでも言いたげな視線を俺に送ってくる。亮太は明らかに焦った顔でおろおろしていたが、ここに無理に居続けてもお互い気まずくなるだけだ。わかりました。ではお先に失礼します。そう言って俺は立ち上がり、財布を取り出した。自分の分だけでも払いますよ。だが、亮太がすぐに首を振って止める。いいよ、宗介。今日は俺が払うから。せっかく来てもらったのに悪かったな。すまないな。役に立てなくて。頭を下げて席を離れようとしたとき、隣のテーブルに座っていた女性が急に立ち上がり、俺の方へ駆け寄ってきた。すみません。もしかしてあなた、そう一ノ瀬さんですよね。え？思わず振り返ると、その女性は緊張した面持ちでスマホを取り出しながら、俺の顔と画面を何度も見比べている。ポカンと口を開けるレイナたちをよそに、女性は鼻息を荒くして続けた。間違いないです。海外のピアノコンクールでグランプリを取った、そう一ノ瀬。私あなたのファンなんです。CD も持ってますし、今すごいプレミア価格がついてるんですよ。その声は決して大きくはなかったものの、テーブルを囲む面々には十分すぎるほど聞こえたらしい。俺に無別の言葉を投げかけていたレーナや他の女性たちも一瞬固まる。今まで俺をバカにするような目で見ていたレーナが信じられないものでも見たような表情で目を瞬かせていた。そんなわけない。だってあなた、派遣の人なんでしょ？まるで世界がひっくり返ったように、レーナが困惑した小姉を漏らす。そんな彼女に対し、その女性はまくし立てるように言葉を続ける。知らないんですか？彼は海外のコンクールで何度も入賞してて、ヨーロッパを中心に演奏活動されてたんですよ。日本ではあまり馴染みがないですが、海外では未だにすごい人気なんですよ。女性は感激しきった面持ちのまま、スマホとペンを差し出す。サインもらっていいでしょうか？正直、このような形で正体を明かされるのは本意ではない。だが、わざわざ声をかけてくれた彼女をがっかりさせるのも気が引ける。俺は覚悟を決めてメモ用紙にサインを走らせた。ペンを握る右手にほんのかすかな震えを感じる。昔の話ですから、大したことないですよ。そう言って頭を下げると、彼女は何度も深々とお礼を言い、嬉しそうに席に戻った。その様子を呆然と見守っていたレーナや、他の女性たちからは言葉が出ない。ただ、俺と目が合うと、レーナは気まずそうに視線を落とした。じゃあ、失礼します。俺はそれだけ告げると、合コンの席から立ち去った。心臓が早金を打っているのを感じながら店を出て、夜の風を一気に吸い込む。もう過去のことだ、と思っていたピアニストとしての自分。その事実を日本では無名のまま隠して生きていけると思っていた。しかし、思わぬところで過去を暴かれたせいで、むしろ心の奥底に押し込めていた感情が今更うずき出してきた。やはり、音楽の世界はそう簡単に忘れられるものじゃない。俺はそう痛感しながら駅へ向かう足を早めた。翌朝、少々寝不足のまま出社すると、亮太が早速、俺のデスクにやってきた。どうやら昨夜の合コンのことが社内でも噂になっているらしい。俺としては、わざわざ過去をほじくり返されるのは気恥ずかしいが、亮太はまるで秘密を知ってしまった子供のように、瞳をキラキラ輝かせている。おい、宗介、お前って本当に世界的に有名なピアニストだったんだな。合コンであんな騒ぎになるなんて、びっくりしたよ。昔のことだから、もう関係ないんだよ。今は普通に派遣でジムをやってるだけだし。軽く肩をすくめると、亮太は納得いかないとばかりに首を振った。そうは言っても、あんなにテンション上がる話はそうそうないって、今は弾いてないのか？まあ、音楽の世界で食べていくのって大変なんだ。競争は激しいし、俺には背負うものが大きすぎて、今はピアノを封印して、タイピング命みたいな仕事をしてる方が性に合ってるんだよ。もったいないなぁ。亮太は渋い顔をしながらも、何か言いたいのを飲み込んでくれているようだった。彼は、俺に同情したり説教したりするタイプではなく、必要以上に踏み込まないのがありがたい。
俺は改めてパソコンの前に座った。キーボードに指を置くと不思議と心が落ち着く。かつての鍵盤とはまた違うが、指を動かす感覚だけは今も変わらない。そんな静かな時間もつかの間、突然部長からちょっと来てくれと呼び出された。部長室に向かうと、いつも気難しそうにしている部長が珍しく、少しだけ上機嫌な面持ちで椅子から立ち上がる。一ノ瀬くん悪いけど、ここに座ってくれないか？失礼します。何でしょうか。部長は机に積んであった書類を一枚取り上げ、俺に差し出す。そこには、俺が以前作業の一環で書いた音楽コラムのレビュー結果がまとめられていた。あれは確か、相手先の雑誌に載せる原稿をチェックする過程で、上司に頼まれて少し書き足したものだったはずだ。これ先方から文章がわかりやすいし専門的な知識も感じられていいって高評価をもらってるんだよ。君ピアノをやってたらしいな。噂は耳にしたよ。部長の言葉に思わず胸がドキリとする。とりあえず平静を装いながら、はい、まあ、少しかじっていた程度です、と答えた。かじっていたってレベルじゃないようだが、まあそれはいい。とにかくこっちとしては、このコラム企画を定期連載にしたいんだ。そこで、君に継続的に担当してほしいって話になってる。え、俺がですか？そうだ。取引先の音楽雑誌側もそのつもりでいる。詳しい話を詰めるために、近いうちに先方に顔を出してきてくれないか？まさか、俺がレギュラーコラムを持つことになるとは思ってもみなかった。少し前まで合コンでバカにされていた派遣社員に、こうしたチャンスが巡ってくるのは皮肉なものだ。戸惑いはあるが、業務命令とあれば断る理由もない。俺はこの話を受けることにした。デスクに戻ると、亮太が興味津々といった顔で声をかけてきた。部長に呼ばれてたけど何かあったのか？ちょっと、音楽コラムをレギュラー化する話が出てきて、その担当を俺がやることになりそうなんだ。マジか！すごいじゃんそれ。さすが元ピアニスト。やめろって。そういうのも昔のことだから。でも、とりあえず先方と打ち合わせしなくちゃならないみたいだ。先方って、もしかして例の音楽雑誌か？亮太があっと気づいたように目を見開く。その音楽雑誌。つまり、この間合コンで散々な思いをした相手の会社だ。俺も彼と同じ瞬間に同じことを考えていた。もしかすると、あの神崎玲奈とも顔を合わせることになるかもしれない。マジで気が重いな。できれば会いたくないんだけど。だが、現実は甘くない。その数日後、俺は部長と一緒に先方のオフィスへ向かうことになった。エレベーターに乗って指定されたフロアに着くと、雑誌社の受付ロビーには華やかな雰囲気が漂っている。案内された打ち合わせスペースのドアを恐る恐る開けると、目に飛び込んできた光景に内心で、やっぱり、とため息をつく。そこに座っていたのは、間違いなく、あの合コンで俺を見下し、挙句、帰ってもらっていいわよ。とまで言い放った、音大卒美人編集者、神崎玲奈。まさかこんなに早く再会するとは思わなかった。打ち合わせスペースに足を踏み入れ、部長と共に席に着くと、玲奈は一瞬だけ戸惑ったような表情を浮かべた。だが、すぐにスイッチを入れ替えるように背筋を伸ばし、営業スマイルを叩いたまま名刺を差し出してくる。部長との挨拶が一通り済んでから、俺はやや緊張しながら名刺を受け取った。その後、部長がざっと今後のコラム連載について概要を説明すると、向かいに座っていた玲奈は真剣な面持ちでメモを取る。打ち合わせ自体は滞りなく進み、部長も満足そうにうなずいている。ところが、一段落したところで、部長が、それじゃあ具体的な連載案の詰めは二人で話してくれ。と言い残し、他の打ち合わせへ行くと言って先に退席してしまった。あれよあれよという間に編集部の打ち合わせスペースには玲奈と俺だけが残る形になる。微妙に気まずい空気が漂う中、俺は資料を片付けながらどう言葉を切り出そうか迷っていた。すると、先に声を出したのは玲奈の方だった。彼女がテーブルの上に置いていた資料に手をそっと重ねる。この間のこと、すみませんでした。あんな言い方をして。驚きのあまり、俺は思わずすっとんきょうな声を漏らしてしまった。まさか彼女の口からこんなにも率直な謝罪の言葉が出てくるとは想像もしていなかったからだ。それを見て、玲奈はうつむいたまま、
唇をキュッと噛み締め、意を決したように続ける。私、本当に自分が恥ずかしい。音楽って誰が演奏しようと関係なく素晴らしいものだと思うのに、あの時の私は派遣だとか肩書きだとか、そういうもので人を判断して、あなたにすごく失礼な態度をとってしまって。その声は決して震えてはいないけれど、どこか自分を責めるような厳しさが混ざっていた。あの後、あなたの CD をどうしても聴いてみたくなって、一生懸命に探して取り寄せたの。だって、合コンの席で誰かが言ってたわよね。あなたが海外のコンクールで優勝してたって、実際に聞いてみて驚いた。聞いてるうちに、一音一音が胸に深く響いて、息が詰まるくらい感動したの。あれだけの演奏をするには、どれほどの努力を積み重ねてきたんだろうって、考えるだけで涙が出そうになった。言葉を重ねるほど、レイナの声にこもる熱量が増していく。彼女自身、かつては音楽を学んでいたらしい。その視点を持つがゆえに、俺が一生懸命に重ねてきた練習や努力の跡を感じ取ってくれたのかもしれない。でも、だからこそ、私がどれだけひどいことを言ったかが改めて分かったの。あなたがどんな道を歩んできたかも知らずに、派遣だから、生活レベルが違うからって、一方的に見下して。あんなの、音楽を愛する人間のすることじゃない。あなたにとっては、すごく嫌な思い出になってしまったわよね。本当にごめんなさい。謝ったところで、あなたが受けた嫌な記憶は消えないし、私がしたことは取り返しがつかないんだけど。レイナはおずおずと顔を上げると、言いようのない罪悪感に包まれているのか、小さく息を吐いた。そのまま、深々と頭を下げる姿に、俺は胸の奥がじわりと熱くなるのを感じる。彼女がこうして真正面から非を認め、謝罪してくれるなど、合コンの時には思いもしなかったことだ。しばらく言葉が出ないまま、俺はテーブルの上に置かれた資料へ視線を落とす。大丈夫ですよ。あの場では俺も落ち着いて対応できなかったし、まあ、あなたの言葉に傷ついたのは事実ですけど、こうしてちゃんと謝ってもらえたから、もう大丈夫です。その言葉を受けて、レイナはそっと顔を上げる。視線が交わった瞬間、目の奥に小さな涙が滲んでいるのを見て、俺はどこか胸が痛んだ。今後は、絶対にこんな失礼なことをしないように心がけるし、あなたにも音楽の話をするときは、敬意を払いたいと思う。それでも遅いかもしれないけど、今回の仕事をきっかけに、少しでも埋め合わせができたらいいなって、勝手に思ってるの。まるで覚悟を決めたかのように言い放つレイナ。その言葉には、嘘偽りのない誠実さが感じられた。俺もあの時は、一言も言い返せなかったし、場の空気を悪くした自覚はあるんです。だから、そこまで気負わなくて大丈夫ですよ。仕事で一緒になる以上、ギスギスしてたら、お互いにやりにくいでしょうし。ほんの少し、俺は笑みを浮かべながら言葉を返す。すると、レイナはどこかほっとしたように微笑んだ。ありがとう。それじゃあ、コラムの件、改めてよろしくお願いします。そう言って、レイナは資料をまとめ直し、仕事の話へと切り替えた。お互いにまだぎこちないところはあるものの、最初の険悪な印象からは一転して、前向きに議論ができそうな雰囲気だ。思わぬ形で踏み込まれた過去をめぐる痛みも、こうして誰かに理解を示してもらえることで癒えていくのだろうか。そんな思いが胸の奥に静かに広がっていくのを感じるのだった。それから数日が経った頃、部長の指示で俺は再びノーブルアーティスト編集部へ足を運ぶことになった。連載の具体的な構成やスケジュールを詰めるためのミーティングだ。指定された時間に編集部のフロアへ行くと、そこは前回にも増して慌ただしい雰囲気だった。受付横のデスクでは電話がひっきりなしになり、奥の作業スペースでは複数のスタッフが段ボールの山に囲まれながら作業している。すみません。ノーブルアーティストの神崎さんをお呼びいただけますか？俺は忙しそうに書類を抱えて歩き回る社員の一人に声をかける。すると、その女性は、ああ、レイナなら、とデスクの奥を指さした。その視線の先にちょうどレイナの姿があった。神崎さん、打ち合わせの方がいらっしゃってますよ。女性がそう声をかけると、レイナは書類から顔を上げ、俺と目が合った。瞬間、どこか申し訳なさそうな笑みを浮かべる。すみません、すぐ行きます。レイナは慌ててペンを置くと、どこかぎこちない足取りで、
俺の方へ近づいてくる。だが、その途中、他の編集部員たちが次々とレーナに声をかけてきた。神崎さん、これやっといてよね。急ぎでよろしく。ああ、それも悪いけど頼むわ。音大卒って言うなら、多少は楽譜読めるでしょ。このクラシック特集の構成、さっと目を通しといて。あと、例のアーティストインタビューのテープ起こしも、期限早まったみたいだから急いで。正直、想像以上に押し付けがましい依頼の嵐だ。レーナが、わかりましたと愛想笑いを浮かべて受け取るたび、それを当然というように去っていく同僚の姿が、何とも言えない。大丈夫ですか？思わず俺が小声で尋ねると、レーナは困ったように口元を歪めて、ちょっと外で打ち合わせしましょう。と、俺を連れ出した。向かった先は、フロアの隅にある小さな応接スペース。取材用のインタビューができるように仕切られた半個室の一角だった。そこなら、周りを気にせずゆっくり話せる。ごめんなさい。なんだか変なところ見られちゃった。レーナは座ったまま、深々と息を吐く。俺も向かいの椅子に腰を下ろし、肩をすくめた。いや、むしろ助かります。あの雑踏の中で話をするのは厳しそうですし、いつもあんな感じなんですか？これやっといてよねって押し付けられたり、言いながら、どう切り出すべきか少し迷った。まあね、自分が引き受ければみんなが助かるなら、それでもいいかなって。レーナはそう言うと、手元の資料を大事そうに抱えながら、目の前のテーブルに広げ始めた。ざっと眺める限り、これまでの企画書やラフ案などが散りばめられているようだ。私ね、音楽をもっといろんな人に知ってもらいたいと思って、この業界に来たの。特にクラシックやジャズって難しそう。敷居が高いって敬遠されがちでしょ？音楽を勉強してきた身としては、そういうイメージを壊したくて。でもいざ意見を言うと、周りから音大生が偉そうに語ってるって言われるのが現実で。小さく息を吐いたレーナは、自重するように眉尻を下げた。うちの編集部って、普通の大学を出た人がほとんどで、編集ノウハウはすごいと思うんだけど、逆に私がちょっと専門的な知識を出すと、ひけらかしてるって見られがちで、正直あんまり馴染めなくてね。そう言って、彼女は目を伏せ、少し寂しそうに続ける。気づいたら、自分の中で音大生以外は分かってくれないって壁ができちゃってたのかもしれない。だから合コンでも、あんな風に変な態度を取っちゃって、我ながら笑えるよね。世間が勝手にイメージしてる嫌な音大生そのものになってるんだから。そう言って、唇を噛む彼女からは、やりきれない思いがひしひしと伝わってくる。じゃあ、今度の企画で頑張ってみませんか？俺は少し身を乗り出しながら言葉を続ける。彼女が広げていた資料の中には、クラシックやジャズだけでなく、ポップスや映画音楽についても言及しようとしているアイデアがちらほら見えた。音大で積んできた専門性を活かして、しかし、読者に伝わりやすい形に落とし込む。それができれば、きっと今の編集部のイメージを覆すだけじゃなく、レーナ自身も新たな評価を得られるはずだ。協力してくれるの？こちらを見つめるレーナの瞳には、戸惑いと期待が入り混じっているように見える。はい、俺でよければぜひ。そう答えながら、俺は机上の資料にさっと目を通す。ポップスから映画音楽まで幅広く取り上げるプランは、レーナならではの柔軟な発想が詰まっていて、実現できれば面白そうだ。実はね、最初はクラシック寄りの特集ばかり考えてたんだけど、編集長にもっと一般の読者層を意識してって言われて、それで無理にポップスとか映画音楽の話題も入れようとしたの。でもどこか中途半端で、自分だけじゃまとめきれなくなってたの。彼女は苦笑いしながら書き込みの多いメモ用紙をそっと撫でる。そこに残る赤ペンや蛍光マーカーの跡がその試行錯誤の深さを物語っていた。俺は、それならなおさら協力しますよ、とうなずく。もともと海外でピアノを学んでいた経験もあるし、クラシック以外の音楽に触れる機会は多かった。編集のノウハウは乏しいけど、音楽の多様性を紹介するなら少しは力になれるかもしれない。そう思ったのだ。ありがとう。なんだかほっとした。そう言って、レーナは少し笑みを浮かべた。数日後、俺たちはコラムのネタを探しに、商業施設の広場を貸し切って行われている音楽フェスに足を運んでいた。ポップスから合唱曲、
さらにはキッズダンスまで、バラエティ豊かなステージが次々と繰り広げられている。小さな子供が笑顔で跳ね回る一方、ステージ脇のベンチでは、老夫婦が並んで腰を下ろし、懐かしいメロディーを口ずさんでいた。開放感あふれる雰囲気に、俺たちも早くもテンションが上がり始める。ほら、あっちで子供向けの合唱コーナーやってるみたい。すごい可愛いね。でも、こちらのサブステージでは、若いバンドが演奏してるみたいだし。ああ、どこから見たらいいんだろう。案内用のパンフレットを手にしたレーナが目をキラキラさせて、隣で声を弾ませる。クラシックのコンサートホールとは違って、芝生の上にシートを広げたり、飲み物片手に気軽に音楽を楽しんだり、この光景に彼女は興味津々らしい。分散してるステージをはしごする人向けに、移動がスムーズになるような動線作りはどうでしょうね。記事にするなら、そういう楽しみ方の提案も面白いかも。俺がパンフレットを眺めながら提案すると、レーナは、それいいと大きくうなずいた。立ち話をしているだけでも、次々と演奏が耳に入ってきて、かえってアイデアがどんどん浮かんでくる。移動ルートを示した特集なんか書けたら、読者が次回は自分も行ってみたいって気になるかも。あと、ご年配の方も多いし、ベンチが多いかどうかとか、トイレの位置とか、そういうのも重要だよね。立ち話をしている間にも、フェスのステージからは様々なジャンルの音が飛び込んでくる。クラシックのホールとは違って、客席とステージとの間に明確な区切りがない分、参加者全員が一体となって音楽を楽しんでいるのがよくわかる。レーナはパンフレットを握ったまま、目の前の風景にますます興味をそそられている様子だった。翌週、俺とレーナがまとめたフェスのレポート記事とコラムが、ノーブルアーティストのウェブ版に掲載されると、思った以上の反響が寄せられた。単なる音楽レビューにとどまらず、ステージの移動ルートの提案や、ベンチ、トイレ情報など、実用面を抑えた内容が多くの読者の心を掴んだのだ。SNS 上でも、音楽にそこまで興味がなかったのに行きたくなった。これなら、高齢の両親とも一緒に楽しめそう、といった声が次々に上がる。編集部内でも、新しい形のフェス記事だ。次の企画に活かせそう、と小さなお祭り状態になり、レーナの株は急上昇中だという。その朝、桜ソリューションから先方のノーブルアーティスト編集部へ向かった俺を出迎えたのは、満面の笑みを浮かべたレーナだった。一ノ瀬さん、本当にありがとう。私今回のフェス記事でこんなに反響があるなんて思ってもみなかった。編集部のみんなも次はいつやるんだってすごく盛り上がってるのよ。いや、俺は少し意見を出しただけで、レーナさんの取材とまとめ方が良かったんですよ。照れくささをごまかすように言いながらも、やはりこうして直接感謝されるのは悪い気がしない。でも、あの記事で読者が音楽って意外と身近なんだって思ってくれたのは、一ノ瀬さんが考えてくれた動線作りとか、ご年配向けの視点のおかげよ。編集長もこういう実用的なアプローチは大事だって褒めてたし、私もすごく勉強になった。だから改めてありがとう。レーナはちょっと照れたように笑みを浮かべて頭を下げる。するとその時、低い声がすぐ背後から響いてきた。おお、彼が噂の派遣くんか。はっとして振り返ると、そこには副編集長の黒川が腕を組んで立っている。中肉中背の体格ながらも、どこか抜け目のない雰囲気を漂わせた男だ。レーナも思わず姿勢を正し、副編集長、と低くつぶやいた。先日のフェス記事、評判がいいらしいじゃないか。新しい切り口を示してくれたと、編集長も喜んでいる。大したものだよ。俺は、ありがとうございますと会釈する。とはいえ、黒川は腕を組み直して、少し顎を引くように俺を見下ろす。今回当たったからいいとしても、そう何度もヒットを飛ばせるものじゃない。あんまり調子に乗るなよ。そんな言い方。神崎、お前はうちの編集部にとって期待の星だ。いろいろな企画を任されているし、編集長もお前の名前を前面に出したがっている。そんな君が派遣と。黒川は肩をすくめるようにして唇を歪める。レーナが耐えかねたように声を上げた。副編集長、それはさすがに失礼です。一ノ瀬さんは私たちの取引先で、しかも今回の企画では大きく貢献してくださいました。それは分かってるさ。だから最初に褒めただろう。
黒川はあえて穏やかな声を装い、レーナの言葉を遮る。だがな、神崎。派遣と我々では責任の重みが違うんだよ。派遣なんてただのバイトだろうが。いいよな。お前ら派遣には会社の数字なんて関係ないもんな。レーナはきっと眉を寄せ、黒川を睨むように見上げた。副編集長、彼は仕事に真摯に向き合ってくれているし、私にとっては大切なパートナーです。そんな風に軽んじるのは失礼です。黒川はしばし沈黙した後、小さく鼻を鳴らした。そうかい。まあ派遣なんて代わりはいくらでもいるんだ。使えないと判断したら即お払い箱だ。せいぜい頑張れよ。言い捨てると、黒川はきびすを返して編集部の奥へと消えていく。その場に残された俺とレーナはしばし重たい沈黙に包まれた。ごめんなさいね、一ノ瀬さん。黒川はああいう人で、私も普段から何かと小言を言われているけど、さすがに今のはひどかったわ。レーナが歯がゆそうにつぶやき、俺の方を見やる。いや、気にしないでください。黒川さんが言っていることも事実ですから。俺は派遣ですし。そう言いかけたところで、レーナが勢いよく首を振った。そんなことない。私はあなたを頼りにしてるし、信頼してる。他の誰よりも。いつもより少し強い口調。その瞳には、俺が想像していたよりも大きな怒りが宿っている。レーナさん。思わずその名を呼ぶと、彼女は息を吐いて肩の力を抜き、ほんの少し照れたように眉尻を下げた。どの口が言うって感じだけど。そこまで言ってから、レーナは静かに視線を落とし、テーブルに置いていた自分の資料の端をすっと指でなぞった。私ね、ずっと仕事をやらせてもらえなかった。何か企画しても予算がない。それは需要が薄いって言われ続けて。レーナは言葉を止め、軽く唇を噛んだ。だけど、あのフェス記事の時、一ノ瀬さんは私の提案に本気で向き合ってくれたでしょ？しかも、ここを活かせばもっと面白くなるとか、こことつなげれば読者も喜ぶんじゃないかって、ずっと一緒に悩んでくれた。それがすごく嬉しかったの。このままじゃ一人で空回りしてるだけなんじゃないかって思ってた私に、やろうって言ってくれた人があなただけだったから。レーナの瞳は少し潤んでいるようにも見える。しかし、弱さだけではない。そこにはそれでも前に進みたいと願う強い意志が宿っている。だから、黒川さんや他の人にあなたのことを悪く言われると、どうしても黙っていられないのよ。私がようやく掴んだ仲間を、ああいう風に見下されるのは我慢できない。レーナの言葉ははっきりしていて、優しいながらも迷いがない。ありがとう。正直、少し胸が痛かったけど、レーナさんがそこまで言ってくれるなら、頑張れそうだよ。俺が微笑むと、彼女も少しだけ照れくさそうに笑みを返した。黒川の言葉が残したざらつきは、まだ完全には消えないけれど、それ以上に共に仕事をする仲間としてのレーナの信頼が静かに心を温めてくれるのだった。その日の夕方、打ち合わせが一段落したところで、レーナが少し慌ただしい様子でやってきた。一ノ瀬さん、ちょっと時間ある？今から編集長のところに行かなきゃいけなくて、一緒に来てもらえないかな。編集長に？わかりました。俺が即答すると、レーナはほっとしたように息をつく。そして、急ぎ足で廊下を進み、編集長の執務室へと案内してくれた。扉をノックすると、中からどうぞという落ち着いた女性の声が響く。編集部のトップとして恐れられつつも、時に柔和な面も見せる。それが、ノーブルアーティスト編集長だと、亮太や他の社員から聞いていた。部屋に入ると、編集長はデスク越しに資料を見つめていたが、俺たちの姿を認めると、椅子を回転させ、静かに微笑んだ。神崎さん、それに一ノ瀬さんね。二人とも先日の企画は本当にお疲れ様。おかげさまでフェス特集は大きな話題を呼んで、読者アンケートでも大好評だったわ。ありがとうございます。レーナは頭を下げる。俺も緊張しながら隣に並んだ。編集長は手元の書類をトントンと揃えると、少し声のトーンを落とした。実はね、次にお願いしたい企画があるの。これは私の肝入りというか、正直かなりの勝負企画になる予定。でも、その分大きなリスクを伴うのよ。きっぱりとした口調に、思わず俺とレーナは息を飲む。編集長は書類の一枚を抜き出してテーブルにそっと置いた。
もしこの企画が成功しなかったら、うちは雑誌の廃刊を検討せざるを得ない状況に追い込まれるかもしれない。レーナが低い声で驚きの声を漏らす。俺も思わず言葉を失った。編集長によると、もともとノーブルアーティストの部数は年々落ち込んでいて、会社側からも強いプレッシャーがかかっているとのこと。今回のフェス記事の成功が最後のチャンスに近い形で認められ、編集長は今こそ思い切った大型企画を立ち上げようと決意したのだという。あなたたちが作ったコラムの反響を見て、私はまだいけると思った。音楽を特別視するだけじゃなく、生活や日常にうまく溶け込む形を提案していく。それは、うちの雑誌に欠けていたアプローチなのよ。だからこそ私はこの企画にかけたいし、二人にも本気で取り組んでほしいの。もちろんプレッシャーは大きいけれど、どう？レーナは一度、固く瞳を閉じ、ゆっくりと息を整えてから、編集長を見返した。やらせてください。今までずっと雑誌の未来を左右するような企画をやってみたかったんです。絶対に成功させます。彼女の声には揺るぎない決意が感じられた。俺も隣で小さくうなずきながら心を決める。俺も協力させてください。編集長は静かに微笑み、ありがとう、と言葉をかけてくれた。こうして、俺たちは雑誌の未来をかけた大型企画に足を踏み入れることになったのだ。翌日、大きな企画を任されたことで、レーナは編集部内でも一気に注目の的となった。だが、その分、周囲の視線や上層部からの期待は半端なく重いらしい。デスクから目を離さず作業を続ける彼女の後ろ姿には、どこか焦りの色が滲んでいた。レーナさん、大丈夫？お昼過ぎになっても食事をとる様子がまるでない彼女に声をかけると、レーナは苦笑いを浮かべる。ごめん、食欲が湧かなくて、ちょっとプレッシャーが大きすぎてさ、下手したら雑誌自体がなくなるわけでしょ？考えたら胃が痛くなってきちゃって。普段、エネルギッシュに動き回るレーナが、こうも弱気になるなんて初めてだ。無理もない。全員の生活や夢がかかった企画の責任を一身に背負うのは、想像以上の重圧だろう。見かねた俺は、彼女を一旦デスクから引き離し、少し人気のないミーティングスペースへ連れて行った。ここで作業してたら気がめいるばかりですよ。ちょっと休みましょう。レーナは素直にうなずき、椅子に腰を下ろす。ありがとう。一ノ瀬さんまで巻き込んでごめんね。でも、私頑張らなきゃって思ってるのに、空回りしてる気がして。肩を落とすレーナを前に、俺はふと自分の過去を思い出した。かつてピアノの世界で、周りの期待に押しつぶされる形でステージを去った。あの苦い経験が脳裏に浮かぶ。実は、俺も似たような経験があります。大きなコンクールで優勝してから何かにつけて今度はどうする？いつ次のステージに出るって常に周囲からプレッシャーをかけられて、気づいたら鍵盤に指を置くだけで震えが止まらなくなったんです。もう音が頭の中で全くまとまらなくなるというか、レーナが驚いたようにこちらを見る。俺は少しだけ自重気味に笑みを浮かべた。それで弾けなくなりました。ピアノを見るだけで指が震えるようになってしまって、結局、競争の中で勝ち続けることも、周りからの期待に応え続けることもできなくて、逃げるようにピアノをやめて、今は派遣として働いているわけです。ピアノが弾けなくなって初めて実感した空虚や挫折の感覚。もう二度と思い出したくないはずだったが、レーナを見ていると、あの時の苦しさが痛いほど蘇ってきた。一ノ瀬さん、そうだったんだ。レーナが小さく息を飲む。でも、だからこそわかるんです。プレッシャーって頑張ろうと思えば思うほど自分を追い込んでしまうんですよね。でもやり方次第でそれを力に変えることもできるはずで、俺はそこに失敗したから今度はレーナさんに同じ思いをさせたくない。彼女をまっすぐに見つめながら言葉を続ける。雑誌の未来を背負ってるなんて言われたらそりゃ重荷になりますよ。でもレーナさんは一人じゃない。俺もいるし、他のスタッフだって力を貸してくれる。今回の企画が成功するように一緒に悩んで、一緒に考えましょう。周りに頼ってもいいんです。レーナは大きく息を吐き、一瞬だけ瞳を閉じた。そして、再び目を開いた時には、少しだけ涙が滲んでいるのが分かった。ありがとう。一ノ瀬さんがいてくれるだけで、なんだか心が軽くなる。
プレッシャーに押しつぶされちゃいけないよね。私、もう少し肩の力を抜いてみる。そう言って、彼女はごくりと唾を飲み込み、かすかに笑みを作ってみせる。少しは食べられそう？俺がそう尋ねると、レーナは照れくさそうにうなずいた。うん、せっかくだし、ちょっとご飯でも買ってこようかな。企画の話もじっくりしたいし、ちゃんとエネルギーを補給しなくちゃね。彼女の表情には、先ほどまでの陰りがだいぶ消えている。俺は心の底から安堵した。じゃあ近くに美味しいサンドイッチの店があるんですよ。テイクアウトしてきますから、軽く食べながら作戦会議をしませんか？うん、ありがとう。一ノ瀬さんがそばにいてくれると、本当に心強い。レーナはそう言って、少し笑いながら頬を染める。俺も笑みを返す。雑誌の運命を左右するような大企画。その重圧は計り知れないが、彼女の歩幅に合わせて支えていけば、きっと乗り越えられるはずだ。それから数日間、俺とレーナはほとんど寝る間も惜しむようにしてアイデアを出し合い、企画を練り上げていった。どうせやるなら、みんなが行ってみたいと思うような仕掛けが欲しいよね。従来のクラシックだけじゃなく、もっとカジュアルな音楽やステージ演出を取り入れて。それなら、SNS でコンサートのライブ配信と連動させましょう。会場に行けない人も巻き込めば、より大勢が関心を持ってくれるかも。あとは、観客が参加できる仕組みを、例えばアプリで投票とか、曲目リクエストとか、リアルタイムで反映されると盛り上がりそう。そんな風に話し合っているうち、いつしかただの音楽コンサートを超えた新しい形のライブ企画に近づいていくのが分かった。舞台演出や出演者の選定も含め、レーナがコツコツと集めてきた資料をフル稼働させ、俺も以前海外の音楽祭で学んだ経験を持ち出して、ああでもないこうでもないと意見を交わす。時には編集部の他のメンバーを巻き込み、実現可能な範囲を探っていく。やがて草案が形になり始めた頃、編集長に提出した企画書を見た彼女は目を丸くした。なるほど。これはすごいわ。読者を取り込むだけじゃなく、音楽そのものの懐の深さを示せるのね。いいじゃない。これはうちの色を活かしつつ、今まで取りこぼしてきた層にも訴求できると思う。ぜひこれで行きましょう。レーナは思わず拳をぎゅっと握りながら、ありがとうございます。と声を弾ませる。こうして雑誌の未来をかけた大企画が本格的に動き出した。必ず成功させる。互いにそう誓いながら、俺たちは新たなステージへと踏み出していくのだった。SNS を通じた集客のアイデアや各ステージの進行をわかりやすくする動線作り。俺たちが打ち出したプランは想像以上に反響を呼んでいた。編集部も総出で広報を強化し、当日は会場がほぼ満席になる盛況ぶり。まだ開演前だというのに、熱気でホール内の空気がすでに温まっているのを感じた。すごい。本当にたくさん人が来てる。自分の仕上げた企画がこれほどまでに多くの人を呼び寄せるとは。レーナは袖から客席を覗き込みながら感慨深そうにつぶやく。彼女の表情は緊張よりも期待に満ちていた。大丈夫ですよ。リハーサルの時もステージ進行は完璧でしたし、あとはアーティストの皆さんにお任せして、僕たちはサポートを頑張りましょう。俺がそう声をかけると、レーナはうんとうなずき、小さく拳を握って意気込んだ。それから、本番が始まると、プログラムはスムーズに進行していった。若手のバイオリニストが圧巻のテクニックを披露すれば、続いて登場したポップスシンガーが会場を一気に盛り上げる。バラエティ豊かなラインナップに、客席からは歓声と拍手が絶えない。ネット中継でも、視聴者数が右肩上がりらしく、SNS ではこんなに面白いコンサート初めてといった声が飛び交っている。あと一つ、二つプログラムをこなせば、大鳥のメインピアニストだね。レーナがプログラム表を確認しながら微笑む。本来、そのメインピアニストは大御所と若手の融合を象徴するような存在として呼んだ。という話を聞いていた。でも、連絡まだ来てないですよね。もう出番が目前なのに。俺が気になって問いかけると、レーナは怪訝そうに眉を寄せる。確かに、少し遅れてるのかも。副編集長が自分のコネクションで来てもらうから任せておけって言ってたんだけど。それからほんの数分後、スタッフが駆け足で近寄ってきて、青ざめた顔で報告した。大変です。メインピアニストの方が来てないらしいんですよ。連絡もつかなくて。レーナは思わず絶句し、
すぐに副編集長の黒川の姿を探す。すると、まるで待っていましたと言わんばかりに、黒川は袖の暗がりから悠々と姿を現した。ピアニストならもう決まってるじゃないか。レイナは黒川を鋭い眼差しで見つめる。俺も何か嫌な予感がして息を飲んだ。ここにいるだろう。世界的に有名なピアニストが。黒川が俺の方を指さす。その指先には容赦ない悪意が宿っていた。なぜそれを？最初からこうするつもりだったんだよ。こんなチンケなピアノコンサートに大物ピアニストを本気で呼ぶわけない。お前がいるじゃないか。ネットはすでに大盛り上がりだぞ。黒川はスマホを取り出し、SNS のタイムラインを見せつける。そこには、伝説のピアニスト、総一ノ瀬復活かといった煽り記事が大量に投稿され、視聴者が高まる期待を口々に書き込んでいた。どうやらリークという形で情報が拡散されているらしく、会場の外だけでなく、オンライン上でも興奮が広がっているらしい。こんな勝手な。レイナは拳を震わせ、黒川に噛みつくように叫んだ。あなた、初めからピアニストなんて手配していなかったんですね。そもそもこれが狙いだったってわけ？黒川は薄笑いを浮かべるだけだ。こうでもしなきゃ、この雑誌存続をかけたイベントなんて成功しなかっただろう。どうせ新人ライターと派遣が考えた程度の企画だ。力技でも話題をかっさらうしかないんだよ。廃刊を免れたいんだろう。ほら、あの神崎の頼りにしてる男とやらに引かせりゃいいじゃないか。黒川の言葉はあまりに身勝手で、そして卑劣だった。こんな奴の言うこと、聞くことない。レイナは苦々しい表情を浮かべながら、副編集長を睨みつける。だが、黒川はさらなる嘲笑を含んだ声を上げる。安心しろ神崎。仮にこの雑誌がポシャっても、俺の力があれば、お前を悪いようにはしないさ。それ相応の見返りはしてもらうけどな。あまりの尊大さに、レイナは信じられないとばかりに目を見開き、拳をぎゅっと握りしめる。黒川は、薄ら笑いを浮かべたまま、レイナを見下す。もう始まりますよ。スタッフの声がかかり、あたりは騒然となる。俺は苦しいほど奥歯を噛み締めながらも、一つ息をつく。引きます。そう告げると、レイナは驚いたようにこちらを振り返る。でも、大丈夫です。これで、このイベントを成功させます。そうは言ったものの、実際のところ心臓は痛いほどに早金を打っている。かつて周囲の期待に押しつぶされ、鍵盤の前から逃げたのは、他でもない俺自身。あの苦い記憶が頭をよぎり、手のひらにじわりと汗が滲む。すると、すっとレイナの手が伸びてきて、俺の指先に触れた。震えているのが、彼女にも分かったのだろう。彼女は視線を合わせ、弱々しく首を振った。無理よ。手が震えてる。確かに恐怖はある。だけど、逃げるわけにはいかない。自分にはもう何もないってずっと思ってました。けど結局、俺にはピアノしかなかったんです。だからこれで、レイナさんを守ります。言い切った瞬間、レイナの瞳が潤み、彼女はそっと俺の手を握った。何があっても、私はあなたのそばにいる。一人じゃないから。レイナの言葉が静かな熱となって、俺の心に染み渡る。副編集長の嘲笑にまみれた悪意から生まれた強制的なステージ。だけど、これを利用してでも成功させるしか道はない。ステージの照明が一度落とされ、客席がしんと静まる。久しぶりに触れるグランドピアノ。鍵盤に右手を乗せた瞬間、指先がかすかに震えるのがわかる。かつて感じた恐怖心が再びじわりと蘇ってきた。それでも、今は一人じゃない。深く息を吸う。そして吐く。指先の震えをすっと呼吸とともに流していく。あの時は負けた。だけどもう逃げない。そう心に誓う。そして最初の音を奏でた瞬間、会場全体が息を飲むのが分かった。抑えきれないほどの感情が鍵盤を通して溢れ出していく。かつて海外のコンクールで幾度も演奏してきた曲を今の俺の思いを乗せて紡ぎ直す。最初はわずかにこわばっていた指も数小節を過ぎたあたりから滑らかに動き始める。まるで音楽が戻ってきたとでも言うように心の奥が熱く震えた。やがて曲がクライマックスに差し掛かると客席からは自然と拍手が湧き起こる。ステージにいてこの拍手を聞くのは何年ぶりだろう。かつて怖くて逃げ出したはずの音が今はやけに温かく聞こえる。曲を弾き終わり最後の音がホールに溶け込むと
客席は一瞬の静寂に包まれ、次の瞬間、大きな拍手と歓声が渦を巻いた。ステージ照明に照らされ、俺はマイクにそっと手を伸ばす。はじめまして。いや、お久しぶりなのかもしれません。一ノ瀬宗介と言います。声が少し震えるが、客席を見つめながら続ける。大きなコンクールで優勝した後、周囲の期待を背負いきれずにステージを捨てました。でも、今日再びこうして鍵盤に触れたのは、僕を信じて支えてくれる仲間がいたからです。支えてくれる人がいれば、人はもう一度チャレンジできるんだと、彼女や周りが教えてくれました。もし同じように悩んでいる人がいたら、この音が少しでも力になってくれたらと思います。拍手はより大きくなり、客席のあちこちで涙を拭う観客の姿が見える。袖からは、レーナも目を潤ませて拍手を送ってくれていた。俺は安堵と感謝。そして、久しく味わっていなかった充実感に胸を満たされながら、深々と頭を下げる。ステージ袖に戻った俺を、レーナがまっすぐに駆け寄ってきた。勢いのまま、彼女の腕が回され、思い切り抱きしめられる。一ノ瀬さん、本当にありがとう。大粒の涙がレーナの方を伝い、肩口にポタリと落ちた。ふわりと香るシャンプーの匂いと、震える彼女の呼吸が、まだ高鳴る俺の胸と重なり合う。こちらこそありがとう。レーナさんが信じてくれたから、俺はもう一度立ち上がれました。そう答えながら、俺もそっと彼女を抱きしめ返す。かつてステージの恐怖に負けていた自分が、こうして再び鍵盤に指を置き、音楽を届けられた。それは間違いなく、彼女がそばで支えてくれたからだ。へっ、なんだよこの茶番劇は。不意に聞き慣れた嫌な声が聞こえてきて、二人の空気が一瞬にして凍る。振り返ると、副編集長の黒川が不機嫌そうに腕を組んで立っていた。やれやれ。俺が企画してやったから、こうして伝説のピアニスト復活が成功したんだろ。この雑誌も廃刊を免れそうで何よりじゃないか。すべて俺の手柄と言っても過言じゃないな。そう言って、下びた笑みを浮かべる黒川の表情には、先ほどまでの焦りなど、微塵も感じられない。観客やネットの盛り上がりは、もはや誰の目にも明らかだ。だからこそ、彼は俺のおかげだと、最後に手柄をかすめ取ろうとしているのだろう。その時、背後から、はっきりとした女性の声が響いた。黒川さん、あなたがやったことは、到底容認できるものではありません。高めのヒールを鳴らしながら、姿を現したのは編集長だった。冷静な面持ちを保ったまま、黒川に対してきっぱりと続ける。最初から大物ピアニストを呼ばずに、あえて一ノ瀬さんを利用する形で既成事実を作り、話題性を煽る。その強引な手段は、社内規定にも反します。それに加え、神崎さんへのセクハラまがいの発言や、派遣である一ノ瀬さんを著しく侮辱した件も含め、看過できませんね。黒川は、ちっと舌打ちし、顔を背ける。俺がやらなきゃ、このイベントは成功しなかったかもしれないんだ。結果、みんな得したろ。それのどこが悪いって言うんだよ。編集長は、厳しい眼差しを崩さずに言葉を返す。みんなが得をしたというより、あなた自身が他人の善意と努力を踏みにじったと言った方が正確でしょ。今回の行為は、会社としても処分を検討しなければなりません。もちろん、詳しい経緯についてはしっかり調査しますが、ひとまず、この場からは退いていただきます。その場にいたスタッフたちも冷たい視線を向け、黒川は居場所をなくしたかのように苦い表情を浮かべた。ちらりとレーナを見たが、彼女は完全に怒りをこらえた無言のまま、黒川を拒絶する意思を示している。結局、黒川は何か言いたそうに唇を震わせながらも、一言も発せず、きびすを返して足早に立ち去った。編集長は短く息を吐き出し、それから俺の方へと向き直った。一ノ瀬さん、今回は本当にありがとうございました。あなたにこんな形で無理をさせてしまって、申し訳ありません。私も、黒川がここまでの強行手段に出るとは思っていなかったんです。彼女が深々と頭を下げる。それにつられて、周りのスタッフたちも申し訳なさそうに頭を下げた。いいえ、俺も結果として、ステージに立つ覚悟が持てましたから。それに、こうして皆さんの力で雑誌が救われたのなら、それが一番嬉しいです。編集長はほっとしたように微笑んで、レーナへと目を向ける。神崎さん、本当にお疲れ様。あなたの初期のアイデアがなければ、
そもそも今回のイベント自体が成立しなかったかもしれない。おかげで廃刊の危機は遠のいたわよ。そう言われ、レーナは涙を拭きながら小さく笑みを浮かべる。ありがとうございます。でも、一ノ瀬さんがいてくれたから、私も最後まで投げ出さずにいられたんです。そう言って、俺を見つめる彼女の目は、すでに赤く腫れていたが、その分だけ輝きも増しているように思えた。イベントの大成功からしばらく経ったある日、社内規定違反とパワハラ、セクハラまがいの言動が問題視された黒川は、結局会社を解雇されることになった。表沙汰になる前に自主退職という形を取らせているようだが、業界内ではその素行の悪さが瞬く間に知れ渡り、先行きは極めて厳しいようで、彼がどこで何をしているのかを知っている者はいない。表舞台に立つことはもうないのだろう。一方、雑誌の救済企画から端を発した俺の復活劇はいつしかネットやメディアで話題を呼んでいた。そこでノーブルアーティストは編集長の肝入りで俺のピアニスト人生を振り返る特集を組んでくれることに。幼少期の音楽エピソードや海外コンクールでの奮闘、プレッシャーでステージを去るまでの苦悩、すべてをリアルに記した記事は多くの読者の心を打ち、雑誌の売り上げを大きく伸ばす要因となった。SNS 上では今こそ音楽を聴きたい、逆境からの復活が胸を熱くする、などの声が溢れ、出版社の株も急上昇。まさに伝説のピアニスト復活のストーリーが雑誌を再生させるエンジンになったのだ。今では俺も派遣の肩書きに別れを告げ、本格的にピアニストとして演奏活動を再開している。国内外のステージや音楽フェスに招かれる機会が増え、スケジュールは以前に勝るとも劣らないほど埋まってきた。そして、俺の元には予想もしなかった様々な声が届くようになっていた。SNS やメールで、またあなたの演奏を聞きたい、応援してますというメッセージが押し寄せ、いつしかファン同士で交流するコミュニティまで出来上がりつつあるらしい。なんか、ファンクラブができるって話まで出ててさ、変な感じだよ。俺はため息混じりにつぶやき、デスクの一角に腰掛けた。先ほどから編集部内をバタバタと動き回っていたレーナは、それを聞くなり、ああ、やっぱり、と、ガテンが言ったように軽く膝を叩く。それ、もう編集部として動き始めてるわよ。あなたのファンクラブ、正式に立ち上げる予定だって。そうなの？いや、なんか慣れないというか、自分には大げさすぎる気がして。俺が戸惑いを隠せないでいると、レーナは勢いよく書類を机に置き、俺の方に振り返った。やれやれ。あなたは自分の価値を分かってなさすぎ。ピアノが上手いだけじゃないって分かってる？レーナは胸の前で腕を組みながら、まるで叱るように続ける。まず、タイピングも早いし、仕事も正確。周りが困ってる時は必ずフォローしてくれるし、それに、あんなにすごい経歴を持ってるのに、全然威張らないでしょ？謙虚っていうか、笑った顔がワンコみたいで、反則級に可愛いというか、もう見てるこっちが罪悪感を覚えるくらいなんだから。いつも冷静なレーナが、まるで思いつくままに言葉を並べている。聞いている俺としては、むずがゆいどころの話じゃない。あまりにもまっすぐな評価に顔が熱くなるのが分かった。あんまり褒められると照れるな。勢いに任せて言葉を並べ立てていた彼女だったが、ふと口ごもった。まるで自分で言っておきながら恥ずかしさがこみ上げてきたようだ。視線をそらし、頬がうっすら赤く色づいているのが見える。要するに、あなたはもっと自分に自信を持っていいのよ。たとえピアノを弾けなくても、あなたって人が、そこまで言ったところで、俺は思わず彼女の手を取った。何を急に。ごめん。あんまりあなたが、俺のことをいろいろと褒めてくれるもんだから、嬉しくなって、それに恥ずかしがってるレーナさんが可愛くて。そう言った瞬間、レーナはさらに顔を赤くして、唇を尖らせる。もう、バカ。先に言っておくけど、ファン1号は私だから、あなたのこと、どんな姿になっても応援するんだから、変な心配しないでよね。俺は彼女の言葉にクスッと笑い、小さくうなずく。ありがとう、レーナさん。じゃあ、ファン1号に恥をかかせないように、もっと頑張るよ。そう告げると、彼女はふっと笑みを浮かべ、俺たちはどちらからともなく唇を重ねた。人生が何度崩れそうになっても、一人じゃない。支えてくれる人がそばにいるだけでもう一歩踏み出せる。プレッシャーや過去の失敗を抱えても、
心から信じてくれる存在がいれば、人はいつだって立ち上がれる。立ち止まらないで手を取り合って進んでいけばいい。そこにまた新しい音が待っているのだから。